はい、皆さんこんにちは、ももすけです。今日はロシアによるウクライナ侵攻の話をまあしたいと思うんだけど、まあももチャンネル趣味のチャンネルですし、その政治的な主張とか、僕のそういう国防とかね、軍事に関する自分の意見とかね、まあそういったものを、皆さんと議論しようとか、そういう話ではなくて、もちろん僕にもね主義主張があるんですけども、でも僕がねこれから話す話についてはその政治的な立場がどうあろうと、まあ共通に考えられる、一緒に考えられることなんじゃないかなと思ってね、そういう主張ではなくて、まあそういう自分たちの、政治的なその意見とかを超えての話としてね、したいなと思うんだけど、まあ言いたいことは一つなんですよ。やっぱりこういうことが起こると、まあ僕らがね、趣味を楽しむ、まあ趣味を楽しむチャンネルをやってるんで、趣味を楽しむのはもちろん、一生懸命仕事をして毎日過ごすとか、家族と楽しい時間を過ごすとか、友達と楽しい時間を過ごすっていうのは、本当ね、これはもう今ね、とりあえず日本が平和だからできているんだなってことを、まあそのニュースを見ててね、僕はもうすごくね、感じています。特に、アマチュア無線っていうキーワードで言うと、ウクライナでは、アマチュア無線の運用そのものが今ね、禁止されてます。まあ、戦時下においてそういう通信、無線通信についての、まあ、統制が行われてるわけですね。まあ、もちろん、大東亜戦争の時日本でも同じようなことが、まあ、統制されてたわけなんだけど、まあ、やっぱね、その、まあ、無線通信って、やっぱりその軍事と切っても切り離せない関係にあるので、まあ、必ずと言っていいほどこういう有事が起こると規制をされるわけなんだよね。で、まあ、過去には、まあ、これも、冷戦中の、まあ、東欧諸国からの発信だったと思うんだけど、アマチュア無線を通じて、その、まあ、禁止されてながら、こう、自分たちの危機とか自分たちの国の危機を、アマチュア無線を通じて伝えたなんてことも過去にはあるわけだけど、まあ、もしかしたら今ウクライナの方でね、禁止されてる中でそういった活動をされてる方もねいらっしゃるかもしれないですね、うん、それについて、ヨーロッパ地域のアマチュア無線の、連盟から、まあ、そういうウクライナから、危険を冒して発信をしている人たちがいても、まあ、何らかの事情があると思うんで、それを、まあ、クラスターって言って、その、こっからどんなコールサインの許可出てますよっていうのをシェアする、まあ仕組みがあるんだけど、そういったところに載せたりして、まあ、拡散しないでくださいねみたいな、ヨーロッパ地域のねアマチュア無線の連盟から、話が出てたりしたわけなんだけど、まあ本当僕らがこうやって本当自由にね、許可された周波数で言えば、自由気ままに電波出して、まあ好きなおしゃべりをしたり好きな実験をしたりできるっていうのは、もう本当ね、とりあえずずっと日本が、とりあえずね日本が平和なんでできてる、平和な国同士だから通信ができてるっていうことね、いや本当改めて当たり前のことなんだけど実感しているところです。うん、あと僕の周りで言うと、ピッチョさんね、うちの会社に所属して活動してるピッチョさんはご存知のようにサバイバルゲームの業界で、お仕事を結構いただいてるわけですね。でももうサバイバルゲームなんて本当最たるもので、これ本当に平和だからこういう遊びが、許されるんだなって思いますよ。まあサバイバルゲーム僕もともとあんまり縁がなかったんだけど、まあ、ピッチョさんがうちの会社にいることで僕もちょっとかじったりとか、ピッチョさんの仕事に関連していろいろ知ったりとかするわけなんだけど、ゲームとかスポーツとかって考えた時にすごくね面白い、遊びだと思いますし、でそういう装備とかがかっこいいとか、まあ、そういったことも含めて僕も共感できるわけなんだけど、やっぱりこれがね許される、まあ元々その装備とかが銃器なんかをね、実物の銃器なんかを模したものでできてるってことを考えると、ほんとまあ平和だからねできるんだと。ピッチョさんなんかそれで、生活してる、それを仕事に生活してるわけだから、まあこの間話したんだけど、もうほんと
ね、平和だからこういうふうに仕事できてることにね、感謝しなきゃいけないね。それは、タレントとして出てるピッチョさんもそうだし、まあ僕もお客さんと交渉してピッチョさんの仕事を段取ったりするので、まあそういう立場としても、まあね、お互い、感謝して仕事をしていかなきゃいけないし、このね、もし戦火がどんどん拡大していって、例えば日本もね、直接そういう戦争を巻き込まれてっていうことになったら、本当ね、仕事としてね、やっていけないよねっていう。だからそうなってほしくないよね。まあもちろんその自分たちが仕事できるできないっていう利益のね、話ではなくて、そういう世の中であってほしいよね、っていうね、話をね、したわけなんですよ。だからまあ、今、アマチュア無線っていう例とサバイバルゲームっていう例を出しましたけど、本当最初にも言ったけど、まあ僕なんかは仕事を中心に生きてる人間、遊びが仕事で仕事が遊びだそういう仕事とかって言ってるけど、実は僕って実情的には僕のことをプライベートで知ってる方なんかわかると思うんだけど、仕事中心に生きてる人なんですよね。で、その仕事中心に生きてる僕もやっぱりこれ平和だから起業をして、その中でチャレンジをしてっていうことができるわけで、ほんとね、感謝して過ごさなきゃいけないし、まあね、日本だけ良ければいいってわけじゃないけど、少なくともやっぱり自分たちの国である日本がね、平和であるといいなっていうふうにね、思うところですね。まあやっぱり自分たちの国が本当危機にさらされたら、その自分たちの国をどうやって守るかっていうことをやっぱ優先して考えなきゃいけなくなるじゃないですか。自分自身の楽しさとか幸せとかよりも、やっぱりね、自分たちの国みんなでとして、安全守っていくってことをね、是が非でもそっちを中心に考えなきゃいけないっていう状況が起こってしまったら、僕もそうすると思うんだけど、でもやっぱり、怒らずにね、平和でいられるといいですよね。まあそのどうやったら平和でいれるかっていう話になってくると、さっき冒頭で言ったような、そのそれぞれ主義主張が違うんで、僕なんかはいわゆる保守派って言われるような、政治的な考えを持ってるわけなんだけど、まあそれをね、じゃあ、憲法9条をすごく守りたいって言ってる人たちと、そこにおいて今日はね、議論をする、憲法9条で国は守れるのかっていう議論をしたいわけじゃなくて、でもどっちの考え持ってても、自分たちの国が守りたいっていうのは、その、好戦的な意味での守りたいではなくて、やっぱり、その、もう結果として平和であるとね、いいよねっていうね、考えだと思いますんで、はい。今日は、まあ、僕としてこんな、なんか、ちょっとこの話しようかね、すごく迷ったんですけど、だから出るまでにね、ウクライナでのね、ことが始まってから動画出すまでにちょっと時間かかったんだけど、まあ一度はやっぱりね、話しておきたいなと思って、この動画を、作成しました。見ていただいている皆さんも、僕も、一生懸命仕事して、ね、学生さんは一生懸命学業頑張ってもらって、で、趣味の時間とか家族との時間、楽しい時間も楽しめるようにね、こういう時間がね、続いていくといいですよね。一日も早くウクライナでのね、戦争が終わることを願ってますし、まあ世界中からね、そういう、戦争、紛争がね、なくなるといいですよね。ということで、桃介でした。